はい、戦国騎士伝やっていきたいと思います。本多忠勝でやっておりまして、前回の最後の方にですね、軍団長になりました。で、羽柴家を攻めろということで、命令が降りたんですけど、ちょっと勢力を見ていただくと、兵数がですね、羽柴家51万に対して徳川家27万ということで、ちょっとね、攻めるのは多分とてもじゃないけど無理かなと思ってます。個人的にこの伊達家をこう滅ぼした後に行くっていうのがいいかなと思ってます。で、この織田家に対してですね、同盟をリクエストしました。で、自分7000でしょ、5000、この辺もそうなんだ、5000、2000、ちょっとね、お城を作っていこうかなと思ってます。今回パッチが立ったみたいで、お城を作ってですね、それを返上したりできますので、築城できない、一回命令しようか。小田原城2万ぐらいいくと思うんだよね。とりあえず小田原城の兵の数を増やしていきたいなと思います。表情を始めましょう。先月の終始です。表情を始めましょう。先月の終始です。引き抜きできそうな感じです。表情を始めましょう。先月の終始です。御用を受けたまわります。ありがとうございました。いや、謀反を起こすのか、しょうがないな。これ徹底的に足場家の人を引き抜いていく戦法でいかないと、弱体化させないと。先月の終始です。で、今ね、願いた人は真田がいる。平塚城を移したいな。これ便利ですね。これでこの城を次のターンで、死にそうだったとか、全部獲得済みなので一睡できない。
制作を取り行います。お見せしましょう。ご命令ください。先月の収支です。で、提案これですね。献上したいと思います。すごい発言権が406になった。承ります。出陣する。どんどん調略して我が戦お見せしましょう。出陣する。出陣する。工場を始めましょう。先月の収支です。よし、あ、これはいいわ。そうそう、この元倉城できるんじゃない。これは面白くなってきた。どっちか人種を一生作っとく。人よし、攻めよう。戦場で華麗に舞いましょう。そうって言った時は兵数が多かったんですけど。出陣するぞ。やっぱり北条家になって相手の数がね、兵数が減ったんで。先月の収支です。城が増えた気がする。栗浜城6
六条って書いてあったけど、どこだ。あ、これ石塚城は落ちるね。これはまあしょうがないと。いないのか兵が。よし、戦おう。出陣するぞ。助立ちいたしますぞ。前だからな。行くぞ。やめよ。陣か。野戦がいいんだよね、本当は。出陣するぞ。加勢しよう。我が方の城、奪われました。表情を始めましょう。先月の終始です。前田源内、陣作った後ね、城作りたいと思いますね。我に打てぬ敵なし。敵将捕獲した。これライン伊達と報酬がなんか。お命令ください。報告いたします。先月の終始です。報告いたします。しかして出陣します。伊達と本あれが本じゃないか。どこ行った味方。味方ここに捕まってんのか。何やってんだ。参ったな、これルートが。とんでもないルートでこういうときついてたんだ。やられて知らない間に多分やられちゃってるっぽいね。ここは貴様らの地獄よ。強い。我が領内に敵が迫っております。ちょっと待って、今俺の領土ある。戦場へ参る。知らなかった。なんでこの城いらないだろう。まず北条からだ。表情を始めましょう。報告いたします。報告いたします。まだ行ってるか。表情を始めましょう。報告いたします。報告いたします。これ上落城したかな。これも落城時間の問題。これ
周りに見てください。こんな兵がねいるんだけどね、助けに来た。突き上って俺。いざ参ろう。意外と兵が残っている。出陣するぞ。せっかくだから城守ろう。始めます。報告します。これ攻められてんのか。無理か。一回撤退だな。戻ります。てか撤退するんじゃないかな。この城守りながら撤退しよう。築城しなきゃ。ご命令ください。先月の収支です。すごい提案に増えてる。人材を生かせ。現状じゃなくて数をしよう。駿府とかいいかな。ゆくゆく考えると岡崎城とかさそうですね。1200でしょ。駿府8900。全然この辺でもいいんですけどね。江戸城がすごいことになってる。どんどんいいね。まあでも今後のことを考えたら岡崎城にしとこうかな。家臣が足りないね。いやこれ軍団長表情を始めましょう。先月の収支です。こ
女ってもすごいね。市場ももう戻しちゃっていいね、多始めましょう。先月の収支です。価値上もちょっと戻したいと思います。6でもいらないだろうって、なんで見るの。操作間違えたな。城を作ったですね、街道沿いのこの調略が できるのがいいですね。街道調略じゃない、街道沿いのこのレベルを3から上げられるのが。始めましょう。先月の収支です。またで戻したいと思います。価値上もいらない。で、なんなりとお申しつけよ。制作を取り行います。
これ玉の味はちょっともらおうかな。ご命令ください。先月の収支です。これで多分攻めれるね。いやこれ武将編楽しいわ。登場を始めましょう。先月の収支です。年齢が若い人で平ジュニアか。あんまりいい人がいないですね、どこにね。さすがにちょっと人が足らないか。意外と思うか。さあ攻めようかな。多分ねいけるんじゃないかな。8000でしょ。いけますね。伊達が来なければ今日戦ってるからいけるね。よし行こう。出陣するぞ。ちょっと油断しないように。ここから行こう。ご覧に入れよう。出陣するぞ。我が戦お見せしましょう。我が戦お見せしましょう。出陣するぞ。我が策お見せしましょう。お
命令ください。先月の収支です。そろそろ築城したい気がするわ。戦へ参る。加勢いたしますぞ。助立ちいたしますぞ。助立ちいたす。出陣します。加勢しよう。ご命令ください。報告いたします。報告いたします。お任せください。ご命令ください。報告いたします。先月の収支です。これは4人で、これは命令できない。出してくれたんだね、兵をね。出た、この人。もうこの人は多分6回ぐらいで引き抜いてるね、通算。一応岡崎城が豊臣との戦いで矢本になる可能性があるんで、次鍵が何歳だろう。んってことはさ、これ真田幸村言うんじゃないの。50歳かダメかな。怪我してんのかな。開発真田幸村と穴山小助もいいな。あ、これ穴山小助じゃん、架空だから。年齢がないっていうね。出陣します。おまけした。功労が心配って。お任せください。ください。先月の収支です。よし、またもらおう人。衛生開発もらう。40歳だ、大丈夫だね。一段をしよう。これってさ、勇気ってなんかもともと豊臣いたような気がしたけどね。この二つの人はね、悔しくないのか。城へ戻る。
表情を始めましょう。報告いたします、報告いたします。南蛮町外の佐竹義重、さっき一回やったんだよね、確か。これか、吉久さん。すごい。発言権がすごい戻るね。いいね、本当にこれ。捕らえたり。さあ帰ろう。城へ戻る。次はやっぱり お命令ください。先月の収支です。報告いたします。また戻そう。いらないでござる。これ一回もらって、これ多分発言権1000って上限っぽいんで、加増しよう。いい拠点ないかな。1000、やっぱ平野部がいい。以上もらおうかな。まだ城欲しいのかって言われちゃった。いやいや、城あんだけ返してますから。じゃあスープ感じとくかな。表情を始めましょう。先月の収支です。どうなんですかね、今の人たちって。結局あ、ここにいるのかな。どうする。
すいません。築城すれば多分最後すごい戦力になって、築城したところは一回戻しちゃう。1300全然いけるねこれ。ご命令ください。先月の収支です。報告いたします。もらうぜ。ありがとうございました。ご用を受けたまわります。ありがとうございました。ご用を受けたまわります。ありがとうございました。1300でこれならいけるね本当に。1万5000かだいぶ戻ってきた。兵がいい感じで熟してきました。上場を始めましょう。先月の収支です。提案して人材を取ろう。じゃないな、なんか北条総務がいいのこれ。ことないよね。びっくりした。真田先生が欲しいんです僕は。真田駅はもうちょっと死にそうな感じだね。名前勝つよって金取りしたね。ご用を受けたまわります。ありがとうございました。さあ行きますか。行けるかな。自分の領土を確認しよう。ここもなんだね。ここは攻めれない。8000、7000、1万5000か。6000から
ちょっと厳しいかな。一回戦いますか。我が軍略お見せしよう。出陣する。出陣する。出せないんだ。まあしかしこれ邪魔なんだろう。これご命令を。先月の収支です。報告します。はい。いいね、どんどんもらえるね。築城しておこうか。築城してなかったっけ、さっき1個。これか。ご命令を。先月の収支です。報告します。すごいキャラしかいない。密談中止になった。意外と密談中止になるな。表情を始めます。先月の収支です。さあ攻めたいけど一回セーブして、さあどうだっけ、一回兵力を確認しておこう。まあいけるな、多分押し切れる。あなたのためになるのなら。
するぞ。さあこの辺からも出そうか、せっかく兵力があるから。出陣する。攻めていいのかって気がしますけどね。いやそんなルート通れねえだろ。出陣する。腕が鳴るぜ。出陣するぞ。出陣するぞ。うわ、アプリケーションエラー落ちた。衝撃的展開だ。セーブしててよかった。すいません、ちょっとアプリケーションエラー落ちてたので一回ここで終了したいと思います。あ、セーブしといてよかった。引き続き次あの織田家攻めていきたいと思います。たまに最近ちょっと起きるんですよね、落ちるの。皆さんどうですかね、順調でしょうか。熱がこもってんのかな。はい、まあとりあえずこんな感じで、だんだんあのパッチが当たって面白くなってきたので、飽きずにどんどんやっていきたいなと思ってます。よろしければ次回もご視聴いただければと思います。ありがとうございました。